今日のクリナビはチャーチオブゴッド川崎キリスト教会で行われているお友達伝道ジョイクリの働きについて、それを取り仕切っている小発誠先生にお話を伺います。皆さん1週間のご無沙汰でした。いかがお過ごしだったでしょうか。今日もクリナビ始まりました。今日も MC のミッキー先生こと瀬野美月です。よろしくお願いいたします。さて最近ですね、もちろんコロナのこともあるんですけれども、教会からですね、子どもたちの声がどんどん消えているという、非常にですね、こう切羽詰まった意見を聞くことがあるんですね。そんな中でこの日曜学校、子どもたちの習慣にとっても力を尽くしていらっしゃる今日は先生がゲストなんです。チャーチオブゴッド川崎キリスト教会の、小発誠先生にお越しいただきました。先生はジョイクルという働きをなさっているんですね。さあどんな風にしてお友達の伝道をしておられるのか伺いたいと思っております。先生こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。今日はよろしくお願いいたします。チャーチオブゴッド川崎キリスト教会の小発誠先生、大学卒業後メキシコにて1年半宣教訓練を受け、その後インマニュエル聖戦神学院を卒業されました。世界最大の教会学校といわれるメトロワールドチャイルドでインターンとして訓練を受け、現在は牧師を務めています。今日は先生に来ていただいたのはもうこれをお伺いしたくてですね、今回取材をさせていただいたり今日もお話を伺うんですけれども、まあ教会の中から今若い世代の方が本当に少なくなっていると、一生懸命祈りまた伝道してね、お連れしてるんだと思うんですけれどもね。でその中でこの小さい子どもたちの日曜学校、サンデースクールが人数が随分減っているという話も聞きますですよね。そんな中で先生がこのジョイクルという働きをなさっているということなんですが、これについてお話をしていただきたいんですが、まずジョイクルという名前の説明からお願いいたします。はい、ジョイクルというのはですね、まあそのまま読んだ通り、ジョイ、喜びが来るという噛むの来るなんですね。そうです。ああなるほど。なので集会名も全部来るとこう引っ掛けて、まあもちろんその日曜日の場合は、小学生はスペシャルジョイクル、乳幼児の場合はラブリージョイクルで、水曜日の祈り会はミラーで、来るをひらがなにして来るで、土曜日の集まりは土曜日にドッと来てほしいって願いながら、ドクルですね。ドクルという、まあ、あと例えば、キャンプとか今はコロナでできないですけど、やった時は、ジョイクルナイトでクルーナイとかですね、夏のイベントとかは夏に来るか夏来るとか、全部クルつけてます、はい、まあ、今もね世の中の若い人たちはこの言葉を訳してもうくっつけてですね、いろいろあって、私もたまにわからないときはすぐに検索かけましてね、調べるときあるんですが、でもいいですね、はい、いいアイデアでね、ちょっと統一性を持たせようということで。あ、なるほど、はい、そうですか。そんな中でも来られる子どもたちをもうお友達と呼びながら伝道なさって、はい、そうですね、はい、子どもたちは、一人 の、その
どちらかというとこう私たちに対するこう自分自身に対する戒めから来ているところが多いと思うんですけれども、子供は子供だからって言ってこのぐらいでいいよねとか、子供の集会だからこのぐらいにしようねとか、この子供の集会だからまあ礼拝のセッティングはこのぐらいでいいでしょうみたいな、そういったことがないようにちゃんと友なんだと、友達だと思っていれば同じその友と一緒に礼拝を捧げるのと同じように子供扱いしないで一人の人間として共に主の前に立ちましょうっていうことを一つのこの出発点にして、そこから集会を形成していくというか、そういうふうな心がけをしているつもりです。ああそうですか。まあ、長くね、この日曜学校というと大人が礼拝に来るときに子供を預ける、まあ、託児所のようなね、イメージで来た教会もたくさんあったと思うんですよね、はい、でも先生をお伺いすると先生のところはそうじゃなくて、もう子どもたちを一魂としてお友達として考えて大切にしてもう全てを提供する、まあ、こういうことですよね、はいはい、そう願っているところです、はい、先生の教会はいつから宣教伝道を始めた教会なんですか。はい、私たちの教会は、1951年の8月26日に最初の礼拝を、はい、なんか英語教室の場所を借りて始めたんだというふうに聞いています。はい、そうしましたら今年の8月で70周年を迎えられるということなんですね。70周年なんです。そうですか。こういうコロナの中で何ができるかというのを模索してるんですけど。そうですか。おそらく以前その教会が始まった頃には子どもたちもおそらくたくさんいたでしょうね。はい、でもまあ途中からやはりこう今の少子化もありますけれども子どもたちがいなくなった。まあ、そんな中で先生がまあこの働きをですね始められようと思った何かそういう、こう強い動機といいますかモチベーションが終わりになりましたか。はい、まあ、正直言いますと、もう最初進学校で学んでいた時でさえもその次世代伝道に重きを置こうと考えたことは正直なかったんです。ただ、最初は次世代伝道重荷持ってますかって言われたら、どちらかっていうと当初は私はいや目の前に必要があるからって言ってました。で今でこそ同じ質問をされるとはいありますって言えるんですけど、そうやってなんかこう時をかけて形作られていった思いっていうのは今正直あるんですね。その進学校時代に不思議と、まあ、メリックって働き有名ですけれども、はいはい、そこに触れさせてもらったり、まあ、この関東近辺では、ジーザスファミリーっていう西村のぞみ先生のところにですね、私当初本当に緑の実の字も知らなかったんですけど、はい、ごめんなさい、今はジーザスファミリーチャーチですけど、昔は緑のって言われてたんですが、はいはい、緑の実の字も知らなかったんですけど、ある時進学生の時に夏季実習1ヶ月間だけ緑の教会に行ってこいって放り投げられて、でそれでこう次世代伝道に衝撃を受けて、でさらにメビックのことを知ってメビックセミナーにも出始めて、そしてそうこうしているうちにその世界最大の日本教会学校と言われている当時メトロミニストリーっていう働きでビル・ウィルソン先生がニューヨークでスラム街で展開している働きがあるんですけれども、その一番最初に来日した時が私新学生だったんですね。2003年だったと思うんですけれども、同じタイミングでそういうそのまあセミナーがあって、はい、そこでビル・ウィルソン先生の話を聞いた時に、ものすごい衝撃を受けて、なんか進学生時代の間にいろんな出会いがあって、でしかもどちらかっていうとこう自分から進んでというよりは、こう行ってこいとか見てこいとか放り投げられて、で同時に自分の教会には本当にその今のままだとこの教会の将来が危ういんじゃないかっていう危機もあった、でさらに言うとプラスでちょっとさらに加えると、まあ、新学生の間っていろんな教会こう使わせて訓練を受けるんですけれども、その時に
ある教会に使わされた時に、うん、一番最初に、うん、その先生が、うん、1年間君に土曜日を自由に使っていい権利をあげるから、そしてその働きが、その次の年度からどうなっちゃうんだろうなんてことも全然気にしなくてもいいから、子供の働きをしてくれって言われたんですね。でその時もなんかもその本当に進学校の始まりだったので、の頃だったので、そのまだ緑のとかに回ってるわけではないと、そういう時だったんですけれども、その時に実際にその公園に行ってみて、20〜30人のお友達と仲良くなって、そして月一のイベントをするようになって、そしてそのお友達がその土曜日のイベントに30人ぐらいバンって来てくれて盛り上がるんですけど、でも次の日の礼拝に全く来ない。でまたイベントやって次の日の礼拝全く来ない、でイベントやってまた次の日の礼拝全く来ないっていうのを実際にリードする中で、構築する中で、コーディネートする中でぶち当たって、どうやったらこの子たちが神を讃えるようになるんだろうっていうふうな、この問題意識がすごくあったんですよね。でそういった中で先ほど言ったいろんな出会いがあって、あ、そうですか。なんか不思議と導かれた感じです。あ、そうですね、はい、やはりこう神様がそこにやはりこう追い込むようにと言ったら言葉があれですけれども、そういう形での働きが起こったということですね。はい、では先生、今おっしゃった本当にね、大きなイベントをしてもなかなかこうつながらないっていうこと、おそらく多くの子どもミニストリーをやってる教会の先生方が感じていると思うんですけれども、先生のところは日曜日以外にもこの働きをなさっておられるんですか。はい、ジョイクルの働きですね。はい、そうですね。先ほども少し触れましたけれども、その日曜日の時には小学生の礼拝と乳幼児の礼拝をまあ分けてやっています。そして水曜日には祈り会という形で、まあ祈り会って言ってもまあ祈りの時間っていうのは実質プログラムの中の3分の1ぐらい、最後に一緒にお祈りしましょうぐらいな感じで、その3分の2は何をやってるかって言ったら、ほとんど一緒に遊んでるんですそんな感じなんですけど、まあというのも実際にその水曜日にしか来れないノンクリスチャンホームの子たちがいたりだとか、まず関係性を作る必要があるとか、そういったこともあって、まあできれば本当は純粋に祈りにあふれた、賛美にあふれた霊的な時間という私の心の中ではすごく思ってるんですけど、これもまあ一つの導きだと思って祈り会をそのような形でやっています。そして土曜日にはそれはまあ伝道の場所として、コロナ前は2カ所の公園に行って、公園に行ってらっしゃった、やっていました。はい、そうですか。最近はもういろんな、何でしょうか、こう安全とか、いろんな防犯という意味で公園でのこの集会とか ね、いろんなことが本当に難しくなってるんですが、本当に難しい。そういうことはいかがでしょうか。最初はですね、すぐにもう全部オンラインにして、なるほど。で土曜日の集会も公園に行くのはやめて、でZoomでぜひこちらの ID そしてパスワードはこうなので来てくださいっていう形でやってたんですね。で最初の頃はやっぱりこう面白がってくるってところがあるんですけど、やっぱり一つの理由は伝統的になりにくいんですよ。そのやっぱり知ってる子たちに ID とパスワードを教えて、しかもそのただ今まではお友達が来ればいいだけだったのが、今度は保護者の時間も拘束する。で ID も教えてパスワードを教えて、で1回目ぐらいいいかもしれない、でもそれが毎回のことになると、保護者はこれに毎回この時間、まあ、ある意味たかだか30分か40分のために、しかも昼間の2時からというこの中途半端な時間に親がその場所にいてくれるかって言ったら結構難しいところがあるんですよね。でさらに Zoom とかでこう顔と顔を合わせてやるっていう楽しさがあるとは思うんですけれども、でもその新しい子たちっていう面では本当にこうシャットダウンされたというか、わざわざそのズームの集まりに、しかも全然顔もよく知らないような子たちがいっぱいいる中に、ズームというしかも得体の知れないツールでそのわざわざ集まりに来てくれるか、 ID を打ち込んでパスワードも打ち込んでっていうことを、そしてどうやったら音声がつながるのかってい こう最初の初期の状態、初めての初心者あるあるの状態で、音声どうやってつなげたらいいんですか、顔出しはどうやってやればいいんですか、でも顔出しは嫌だとか、そういう中で実際にこう難しいところがあって、で一度こう緊急事態宣言が解除された時があったありました。その時にオンラインの方と講演を
両方同時進行してました。でも公演で実際に今までは座らせて紙芝居やってメッセージとか聞かせてたんですけど、ちょっとやっぱり方向はこっちじゃないですか、その飛沫の方向が。でそういうのもあるし、今ご時世的にそういった中いかにも集会やってるよっていうふうなことはなかなかできないので、まあ、とにかくまずはそれでも公演でやってるよって言えば、うん、会いに来てる子くれる子は一人でももしいるんだったらやる価値はあるだろうってことで、公演にとにかく行っているっていうのは正直なところです、はい、今は、なるほど、行って、で、まあ、バラバラになって、うん、それぞれのスタッフが会えた子たちと一緒に、うん、遊んだりだとか、はい、して、まあ、帰ってくるっていうふうな形ですね、うんうん、で、まあ、オンラインもオンラインで同時進行でやってるっていう感じです、はい、なるほど、はい、今このコロナ禍という、ね、特殊な状況ですのでね、うん、もういろんな働きにおいても試行錯誤っていう部分があろうかと思いますけれどもね、ご苦心がこう伺われますですよね。本当に今回先生のジョイクルなんですけれども、はい、その働きについて、はい、少し取材をさせていただいたようですので、はい、皆さんにその VTR を見ていただきたいと思うんですね、はい、ご一緒にご覧になってください、はい、どうぞ。ここはジョイクルが行われている川崎キリスト教会です。こんにちは、川崎キリスト教会ようこそ。いらっしゃいました、どうぞお入りください。こちらにテラスホールになっていて、上の方に行くと街道の方になるんですけども、小学生を中心として礼拝を捧げる場所はこちらになります。まあ、今はこのコロナ対策で基本的には YouTube 配信、ということを前提に礼拝を行っている場所です。これはコロナの前は一度ここは全部オールフラットで、今映されている前の方がですね、カーテンの茶色いカーテンがある方が前になっていて、こちらの方が逆に今度はお友達がこうあちらの方を向いて賛美を捧げるというふうな形でやっていました。毎週土曜日はドクルという集会が行われています。みんなでじゃんけんやってきたコロナ前は公園で集まって遊んだりメッセージをしたりしていましたが、現在のコロナ禍の中では Zoom というオンラインツールを使っていろいろな遊びが行われています。今回はスペシャルチャットというツールを使ってじゃんけんゲームが行われているようです。来た。さらに月に一度スタッフで集まり話し合うスタッフ会議、通称スタクルというものが行われています。それぞれ小学生課と幼稚課に分かれ、スタッフ同士でさまざまな意見を出し合って、ジョイクルがさらに楽しくなるために共に話し合い共に祈ります。礼拝をすることをもう一度その命を吹き返したい。次の日曜日に行われるジョイクルのために賛美のリハーサルなど欠かさず行っています。私がジョイクルの働きで大切にしていることは、一人のお友達を愛してその友達と向き合う、それを与えられた人数分だけするということです。これは私がスタッフになってすぐの時によく聞かれて言われていたことだったんですけど、最近それがやっと分かってきて、あ、これが本当に大切なことだなって感じています。そうですね、お友達のために、まあ、何かした時、それが神様が用いてくださったなって感じられる瞬間ですね。例えばこの前ここでジョイクル屋っていうまあ、お友達がいつも行っててポイントが貯まっていって、そのポイントで買い物ができるっていう、まあ、お友達を励ますイベントがあるんですけど、まあ、今回、まあ、コロナもあってオンラインだったっていうのもあって、商品を紹介するための動画っていうのを、まあ、僕が作ったんですよ。まあ、無事作れて、で実際に、ジョイクリアの日になったんですけど、まあ、その時担当してたお友達が実際にその動画見て、これ欲しいなって思って、でこれ欲しいですって、これ欲しいって言ってくれて、まあ、自分が作った動画が、
お友達が楽しめるように用いられて感謝だなって思いました。はい、お友達にメッセージを届けるのがそうですね難しい、感じることもよくあります。私は4月から牧師になったばかりなのでまだ1年間も経験がない本当に未熟なものなんですけど、でも、お友達にメッセージを届けるっていうことは難しいなってやっぱり思いますね。メッセージもとても工夫が必要だと思うんですけど、川崎教会の場合はそのメッセージを聞いた後にチームごとで分かち合いをする時間が ありましてその分給の中でお友達をよく知っているスタッフがお友達に御言葉をこうより分かりやすい形で話すということをしています。実際にお友達が生活の中でその御言葉を体験するということを考えたときにそのスタッフと話す、スタッフがそのお友達に分かるようにそのお友達に合った形で御言葉をこう適用するっていうことがとても意味のあることであってメッセージの一部と言ってもいいようなことだと思っています。はい、とても大切な工夫の一つだと思っています。先生がもうこのジョイクロをなさりながら一番本当に大事だと重要だと考えていることはどういうことでしょうか。はい、これ正直受け売りなんですけれども、先ほど少し触れさせていただいたメビックの働きでメビックというとよく勘違いされてもったいないなと思うのはなんか一緒に遊ばせて、うん、お菓子あげて帰らせればいいんでしょうっていうふうに言われることが多くて、はい、そういったことよりもメビックのその働きの本質っていうのはどちらかというと考え方なんですよね。なるほど。で、子どもをどういうふうな存在として見るか、うん、でこれ先ほども少し触れたんですけれども、うん、よくメビックの方ではこういうキャッチコピーっていうんでしょうかね、うんうん、そういうのもあるんですよ、うん、それは子どもという子どもはいない、子どもという一人の人間がいるっていうんですよ。名言ですね。で、私最初分からなかったんですよ、うん、何回も頭の中にリフレインしてやってるんですけど、うん、でもそのいろいろそのメビックの方々の指導とか教えてもらってる中で、うんうん、ああそういうことかと思ったのは、うん、もしかしたらこの後触れるかもしれませんけれども、うん、最初その私たちの教会は、うん、そのジョイクル始める前後ですね、うんうん、食堂で、しかもいかにもこれから食事をとるよというフォーメーションで、日曜学校をやっていたんです。なのでその日曜学校が始まる時間になったら、皆さんこっちが前ですよって言って、食堂の付けのレイアウトは完全にあっち向いたりこっち向いたりあっち向いたりこっち向いたりしているにもかかわらず、それをこう椅子をこうこっちに向けて礼拝を捧げるっていうふうな形だったんですよね。でそれって子どもたちの礼拝はこのぐらいでいいっていう、うん、だから子どもという子どもにしちゃってる、はい、子どもだからっていう言葉でこの礼拝を用意してしまっていませんかっていうチャレンジをもらって、ああそうだと、先ほども申し上げましたけれども、その子ども扱いではなくて一人のお友達として、一人の人間として見た時に、大切なお友達として見た時に、この人、このお友達と一緒に礼拝するのにふさわしい環境かっていうふうな問いかけをもらったんですよね。でそれで、あ、本当にそうだと。で、大人は礼拝堂で、しかもプロジェクター使って、うんうん、そして、まあ、ある意味バンドとかも奏楽とかして、うん、賛美リードしているにもかかわらず、はい、子どもたちは食堂で、しかも前向かないような席の並べ方 で、食堂の形になって、ね、そうそう、いかにも今から食事しますよっていう体制で実は礼拝だったみたいな、ちょっとこうびっくりですよね。でそういう状態で、しかもそのプロジェクターとかではなくて、まあ、別にこのパカッて開くのが悪いとかいうわけじゃないんですけど、こう手書きで書いたような味があって僕は好きなんですけど、ただもしこういうふうにやるんだったら大人もそうやってやればっていう、でも大人はそうなのに子どもたちはこれでいいよねってなっているんだったらば、その考え方は違いますよって、それはそういうふうなことを一つ一つ教えてもらって、その子どもだからこのぐらいでいいよねってなってないか、でよくその私たちそのイベントとか
今コロナで開けないですけど、はい、そのイベントとか開いていた時なんかには200人ぐらい来てたんですよね、うん、でその時にかかっていたあの予算っていうのはちょっとあの大人がよく大人のためのイベントといいますか伝道会のためにいろんなゲストを呼んで、うん、そして PA とかも整えてそしてチラシとかも用意をしてってやるその予算の実際は半分以下なんですよ、はい、でしかも面白いことに、うん、子供たちのイベントやると、うん、結局大人ついてくるんですよ、はいはい、そうですよね、でその200人の中の実際は、うん、3、40人ぐらいは全く新しい大人なんですよね、うんうん、なるほど、あの子供たちに行こうって連れてってって言われて来るっていう、でそのだいたいこうコンサートとかで、うん、まあ、うちの教会のサイズで言うと10人ぐらい大人の人たちが新しく来たら、うんうん、普通のコンサートとかで来たら、うん、あすごく来た感謝ってなるんですけど、うんうん、もう よく考えてみたら、うんうん、子供の集会にこんなに大人来てるじゃんっていう、うん、だから本当にイエス様がその子供たちを私のところに連れて きなさいって、うん、そのようにあのおっしゃった御言葉の通りだなと思って、うん、でやっぱりその子供という子供で扱いせずに、うん、大切な本当に神様に愛されている人の人格として、うんうん、もうできる限りのことをしてお迎えする、うん、はい、っていう姿勢が、ね、一番こう、うんうん、子供たちだけではなくてその連れてきてくれる家族にも伝わるんじゃないかなっていうのは、うんうん、本当ですよね。よくあの言われるのは子供はどういう扱いをされているのか、うん、その愛とかね、うん、そういうことに非常に敏感だっていう話ですよね、うんうん、でも先生のお話を伺いながらこの小さい子供たちも一つの魂としてやっぱり愛して接していく、うん、まあ、お友達という言葉にねそういうふうに表れていると思うんですが、うんうん、先生このジョイクルのですね中にも言語とか楽しい時間もあるようですよね。はい、私たちあの礼拝の中にゲームタイムを入れるんですね。あの今コロナですけどコロナ前なんかはそれこそもう鬼ごっこをちょっとこう室内でできるような形でこうアレンジしたりや、うん、アレンジしてやってるだとか、まあ、じゃんけんゲーム系だとか、うん、あのクイズ系だとかでも基本的に体を動かせるようにって思ってます、うん、で一つはですねそれを礼拝の中で礼拝として捧げる、うん、で例えばですけれども、みんながみんなそうじゃないとは思うんですけれども、私なんかが小さかった頃は、うん、礼拝は座っていていつ終わるかなで成立した世界だったんですよ。我慢する時間みたいなね。そうなんです、うん、だから座ってるだけでいいんでしょ、うん、私はどちらかというと我慢するっていうよりも、うんうん、座ってるだけで成立したっていう、なるほど、だからその場所でこう心を向けなくても、うん、司会者が言ってることは上の空でも、うんうん、とりあえず旗から見たら礼拝しているように見えちゃう、うんうん、だからよく座っていられたねって褒められるけど、私はどちらかというとこうおとなしい方だったのでそんなの当たり前だろみたいなとか座ってる、ね、正直あったんですよね、うん、でなんですけどあのこれはメビクから教えられたことであるんですけど、うん、私の解釈って言いますか、うん、私の中で本当にそれって大切だなと思ったのは、うんうん、その座ってるだけで、うん、礼拝が成立してしまっていたのを一回その子たちのお尻をベンチから剥がして、で自由に動けるよ、でも君たちは司会者のリードに従って一緒に神様を賛美していきますか、行こうねっていうそういうチャレンジなんですよね。でそのもうそれこそあの司会者はこうしようって言っているのに、うん、全然勝手なことやっていた ら、うんうん、らそこはちゃんとふさわしいやり方で、うんうん、それはちょっと神様の時間として意識してほしいんだってことを伝えたりだとかですね、うんうんうん、でそういった中で一度このそのちゃんと前を向き続けなければいけない、はい、勝手な遊びはできない、うんうん、こうだから勘違いされているのはメビクとか勘違いされるのは遊ばせればいいんでしょうじゃないんですよね、うんうん、あれはあえて入れていて、うんうん、でそのしっかりとこの司会者の導きに神様に一緒に向かっていくんだという思いを、うんうん、そのゲームタイムも、うん、その一緒に楽しむことを通して、うんうん、その神様を称えていきましょうっていうふうにやっていくんですよね、うんうんうん、でそのまあある意味自由にできちゃう時間じゃないですか、うんうん、自分勝手なことができる時間なんですけど、はいはい、でもそこにこう思いを向けていくってなっていった時にその後に捧げる賛美とかそのメッセージの時間っていうのはもう神様にフォーカスを当てられているので、でこう座ってしっかりと最後まで聞くことができる。よくあの
驚かれるのは、うん、なんで子供たちこんなに静かに最後までメッセージ聞けるんだって言われるんですけど、うん、もちろんちょっとちょ隣でね、うん、スタッフがちょこちょこって教えたりするんですけど、うん、でもそれもあるんですけど、でも基本的にそうやって驚かれるのはやっぱりその最初から最後までこの人神様がお立てになった一人のリーダーにこう従うということを通して神がこの集会を通して何を語るのかっていうのに期待するその姿勢を表していきましょうねという意味で、まあいい訓練になっていると思います。でそれで礼拝するっていうその本質をつかんだお友達は長い集会で座っていても座っていられるし、それこそどんな集会でもその本質をつかんでこの時間は誰の時間なのかっていうことをつかんでまたもう一度ベンチに戻ることができるっていう、うん、そういう一つの、うん、あの目論見じゃないですけどそういう思いはあります、はい、もちろん、はい、全てが全て 100% うまくいくわけではないんですけども、そういうことです。ありがとうございます。ありがとうございます。先生、あと私も何度か YouTube 見させていただいたんですけれども、ね、ありがとうございます。すごく活用なさってるということなんですけれども、このいわゆる動画を通しての、まあ、伝道とか、まあ、牧会もそうですけれどもね、これのおやりになってどうですか。いいところもあればまた逆にちょっと限界なんかも感じるところもあると思うんですけれども、はいはい、いいところは本当に最近いろんなフォーラムとか教会の中で、うん、長教派のフォーラムとか見て、うん、皆さんが本当に同じようにおっしゃる、うん、そのお家の中にまで福音を届けることができるという素晴らしさっていうのは確かにあるなと思います。実際に全く教会に来たがらないお父さんが YouTube を通して聞こえてくるメッセージをなんか聞いてるみたいだってその奥さんの方から報告があったりだとかですね、それは本当に大きなことだなって思いますし、実際に海外からも、まあ、そんなに何回もないですけど、うん、ちょっとしたレスポンスがあったりとかして、うん、ああそうやって海外の方からも見てくれてる人がいるんだなっていう、うん、その福音の拡散力というか、うん、それは本当に大きいなと思っています、はい、うん、ただやっぱりそのやっぱりなんだかんだ言って、うん、私は川崎キリスト教会の牧師なので、なるほど、だからそれを考えた時に、うん、その拡散力、うん、を通してこの川崎キリスト教会の宣教活動を広げていきたいっていう方向と同時に、でも実際はそれこそ足元っていうか一緒にこの教会を形作ってきたその仲間たちが実際に見えてこないっていうか、そのジレンマっていうんでしょうかね、そのすごく僕今思ってるんですけど、どちらかというと私はデジタル推進派の方なんですよ。はい、もういろんなデジタルツールを試したい方なんです。でそれをもっとこうコロナ終わった後もそれこそブラッシュアップして、うん、アナログとデジタルが、はい、うまい具合にこう、うん、用いられていけばいいなって思ってる方なんですけど、うん、ただこの1年間コロナの中で、うん、いろんなデジタルツールを、まあ、やってきた方だとなんとなく自覚してるんですけど、はいはいはい、ものとして思っている、思うのは、そのさようならって言った後の、うんうん、そのまだこう帰りたくないとか、うん、お尻に根が生えちゃいましたとか、なんか一回バイバイって言っても、うん、その後また話が続いたりだとか、はい、そういうなんていうんですか、その、うん、実際そこの部分が命だったかなって、うんうん、オフラインだと全く新しい人たちが来た時に別にその人たちは奉仕をしてない、目立ってもいないはずなんですけど、みんな新しい人のところに注目しているんですよね。奉仕者以上にその人がすごく注目されている、そうやってみんなを歓迎しようとしている。でもオンラインだと奉仕者しか光が当たらないっていうのが多いなと思って、そのオフラインの時には奉仕者であろうがなかろうが、あの人なんかちょっと暗かったよねとか、明るく盛り上げてくれたよねとか、あの人のあの素振り面白くなかったとか、ああいうのが本当全くなくなっていて、そこを私は何とかして、そこは教会としてそこは取り戻すべき範囲かなと私は思っているんですね。本当ですよね。やはりこのオンラインが今ズームなども始めとして、教会も非常に取り組んで
あの YouTube を通しての ライブの礼拝を届けたりしているんですよね。実は私と先生はあの新しく始まりました SNS サービスのクラブハウスのお友達でもあるんですけれどもねでも今日は初めて、ね、お会いするんですが、はい、でもこうやって初めて、ね、お会いする、まあ、これだけの世界ですけれどもね、クラブハウスはでも、はい、あのまたこうしてお話をすると先生のこう息遣いとか情熱ですとか若さですとかいろんなものが本当にこういうふうに伝わってくるんですよね。要するにこういうものが本当に人間にとっては大事だということですから、やはりあのこのバーチャルといいますかオンラインの世界の限界がやはり先生おっしゃるようにね終わりになるんじゃないかなと思うんです。あの最後にですね先生、はい、ぜひ今先生がこうお友達たちを本当に呼び集めてらっしゃって、本当にイエス様を伝えてらっしゃるんですけれども、うん、これからさらにこうやりたいっていう何かビジョンといいますか、またこれを克服したいと思う課題がございましたら最後にお話ししていただけますでしょうか。はい、やっぱり献身者が起こってほしいと思っています。うんあのそれはもちろんその献身者イコールあの牧師伝道師宣教師ということで、うん、ではなくて、うん、そのそれぞれの置かれた場所での献身者として、うん、どこに行ってもこう神を讃えて、はい、そしてこの神の栄光を表す器として育っていってほしいなっていうのを、うんまあ、思ってます。で、はい、同時にやっぱり今このこれからの時代本当にそのフルタイム献身者が本当に求められる時期だと思うんですね。もちろん他のスタイルとかがさらに確立されていくっていうのももしかしたらあるのかもなっては思っているんですけど、でもよく以前私は聞いたのはそのコロナ前に AI がすごい勢いでディープラーニングだとかそういう言葉がいっぱい出てきてその盛り上がってきた時に Google だったかどっかだったか忘れましたけども出したその分析の中で3つ AI がどんだけ人工知能がどれだけ発達しても変えられない仕事がある。それは私の記憶ちょっと一つ忘れてしまったんですけどお医者さんと牧師だっていうんですよね。 お医者さんと牧師、はい、面白いですね。でそれはあの、はい、私の中ですごく残っていて、確かにこの本当にデジタルツールをもっともっと良くしていって、うん、拡散力だとかそういったものも、うん、本当にこのキリスト教会以外の人たちが、うん、そういった面ですごく長けていて、うん、そしてどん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 発信して、うん、この世の中のメッセージを発信しているので、うんまあ、本当に細々となんですけど、うん、でもやらないよりかいいだろうと思ってデジタル関係のものをやっていきたいというふうに思っているんですね、はい、でも同時にやっぱりそのデジタルに変えられない存在、うん、それはやっぱり牧会なんだっていう、うん、その牧師じゃなくてもいい、うん、という献身した人が必要なんだっていう思いで、うんはいはい、その子どもたちがそうやって魂にこう救いを届けていくっていうことをする人に育っていってほしいなと思っています。素晴らしいですね。やはりあの私たちはやっぱりこうデジタルでは測れない、うん、そういう機械的にはこう測れない魂霊というものを持ってますのでね、うんうんうん、でそれをやはりこう牧する者たちが で、ねまあ、できたら先生がおっしゃるように千人でね、うん、そういうことをできる人たちが起こってくると素晴らしいと思いますよね、はいはい。まあ、今は残念なことにズームもこのクラブハウスも一緒に賛美できませんもん ね、 そうなんですよね。どうしてもタイムラグがそうなんですよね。とんでもない。他の人はミュートしてもらってカオスの世界になってますからね。なんか 何回か、ね、トライしていらっしゃる方々はちょっとお見受けしますけど、ちょっと無駄な抵抗ですよ ね、 そうですね。さあ本当にありがとうございました先生。今日は楽しくまた若い世代の先生のご意見も伺うことができて、皆さん本当に何かヒントを与えられたんではないでしょうかね。先生これからもお友達たちたくさん増やしてください。そして献身者を起こしていただいて、またデジタルの世界でもね、何か新しい画期的な伝道方法をねまた発見していただきたいと思っております。本当に草草したいと思います。今日はありがとうございました。ありがとうございます。感謝いたします。皆さんいかがだったでしょうか。私は今日先生のお話を伺いながら一人一人の魂を本当に大切にするということを学ばせていただきました。小さな子供であっても一つの魂なんですよね。私たちも一人一人本当に人間が大切にされる、デジタルの世界これから 5G、6G となっていっても本当に魂が大事にされる、まあ、そういうキリスト教会私たちでありたいと思いますよね。皆さんありがとうございました。
それではまた来週クリナビでお会いしたいと思います。ごきげんよう。さよなら。